はい、ノースビリッジの北里洋平です。緊急動画をこれから撮ろうと思ってます。今僕はね、羽田空港から戻ってきたばっかなんですけど、喋りづれやっぱこれしてると。なんで緊急動画をとことになったかというと、なんと元前の DJ 社長が去年からの失踪中ということで日本を騒がせてたと思うんですけど、 DJ 社長と会ってきました。見つけてきました。失踪したタイミングで、あの横浜のピアリーナのライブのところで、うちでポスターとか T シャツとかのウォンテッドってなって、あのデッドアアライブみたいな感じで、すごい不謹慎なんですけどね、そういったグッズを販売していて、でやっぱそれの版元としては誰よりも先に DJ 社長を捕まえないとと思ってはいたんですけど、やっと DJ 社長とお捕まえ会うことができました。でそんなご報告をですね、やっぱり誰よりも心配しているであろうレベゼンのメンバーのふみやくんと、ちょうどねたまたま今日うちでシーシャを吸うっていうので、ふみやくんにもね、あのその報告をできればと思って今日来てもらいます。どうぞよろしくお願いします。てかあったんですか。あったんですよ。なあったんですか。なんたんですか。捕まえました。捕獲しました。なんでメンバーとか僕らより社長なんでなんすか。東京来たいと言ってください。なんで北里さんと会った。いや東京とは限らないです。ちょっとどこで会ってきたかっていうのは、まあ、僕さっきあの羽田空港でそっかから戻ってきたって言ったじゃないですか、はいはいはい、でちょっと、まあ、社長からもどこで会ったとかは内緒にしてほしいって言われたんで、ちょっと場所だけは言えないんだけど、それ以外全部喋ってやろうと思ってるんでそうなんですよ。でがっつりあの2日にわたり会ってきてですね。あ、2日っすか。はい、あの場所を変えて2回捕まえたんですよ、はいはい、すごい。どうやって捕まえたかっていうと、もはや釣りですよね、はい、釣り捕獲するために社長が喜ぶようなネタを匂わせて、はいはいはい、でそうすると社長がえ会えますかみたいな感じになるじゃないですか。なるほど、大事って、まあ、最近あのガクさんと釣りばっか行ってるんで釣りの技術をここで活かして釣り上げてきました。でまさかの、まあ、ざっくりね、社長と、まあ、ノースビレッジの関係とかざっくり話をしたいと思うんですけど、で去年の12月の15日に好きなことで生きていくっていうこの本を出させてもらったんですけど、社長とはもともとこの本をうちが出したいっていうきっかけで、それこそ何度かその YouTube でも喋ったことあるんですけど、うちが勝手に無断無許可で本を作って事務所の冷蔵庫の上にずっと置いてあったんですよ。で社長これ社長って本出してるんですかって、アメリカとか行く前に、うんうんうん、社長って本出してるんですかって言ったら、うん、いやこれはなんか俺が好きな人が勝手に作ってくれてみたいな、うん、嘘でしょみたいな、しかもちゃんとめっちゃちゃんと本出しって思って、そうそうそう。でそれがきっかけで無断無許可で本を作って、それを企画書代わりに、まあ、会えた時にどんな本を作りたいかとか、どんだけうちがそれを作りたいかという情熱だけは伝わるかなと思って、300ページを超えるような海賊版としての本を作って、はいはいはい、でそれをねその後社長と会って意気投合して、じゃあ本をやろうっていう時に、じゃあその海賊版もせっかくだから視聴者プレゼントしようっていうんで、そういう企画をやったりとかで、なんやなんや去年1年かけてこの本が完成して、12月15日に発売となって、その1週間後にちょうど社長失踪と、どうなってんだと本当に好きなことで生きてますね彼は。すごい。そうで作る過程でも社長とはすごいあの何度も会っていて、それこそ去年の1月か2月に社長がうちのマレーシアの家に泊まりに来たりとか、でその時にガクさんも呼んで一緒にご飯食べたりとか、はい、その翌月かなんか代々木でライブあった時、代々木大使体感、そう、その1週間前ぐらいに社長からガクさんからの VTR もらえるかと、で伝説のそれを元にライブ会場でテキーラを一気飲みして、はい、そのリベンジを果たしたいっていうので、はい、で準備して、でもう事故ったと。あれはやばかったっす。僕だっておんぶして帰りました社長ホテルまで。すごかったよねあれ、はい、大変でした。ライブのリハーサルからちょっと僕も行かせてもらったんだけど、メンバーの人たちも知らなくて、急にそこのステージ上でバッとそのスクリーンでガクさんからの VTR 流して、こういう映像を送ってもらったからライブのスタートでテキーラ1本飲むからみたいな周り全力で止めてたけどいやあれやばかったです。芦沢流星くんっていうあの格闘家の人いるじゃないですか、はいはい、その人が見に来てくれてて、はいはい、社長めっちゃライブ良かったよって言ってたんですけど、社長ベロベロであのタックルして倒そうとしてました芦沢流星くんを。だってもうライブ途中とかこんな感じになっててねあれやばかったっす。そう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 。でもあれ見た時にすげえなと思って、普通
そんなね1万人とかそういうライブ会場のところだったら、うん、そんなどうなっちゃうか分かんないことなんて一番したくないのを、ね、だってリハーサルの時に周りが止めてる時にガクトさんからこんな映像をもらって俺が飲まないわけにはいかないっちゃとか言ってていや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 みたいな。そうなんですよ。あれテキーラも最初全部ジンジャーエールにした方がいいんじゃないって言ってたんですけど、うん、いや本人があのパキっていう音もつけたいから、うん、社長と話をした時にこちらはやらせなんかしてしまうと、うん、それまでの全てこれまで散々ゴキブリ食ったりゲロ食ったりなんとかしてきたりとかしてたのも、うんうんうん、全部やらせだと思われちゃうからやらせをする方がリスクがでかいと。いレペゼンって本当リアルなんですよね。ドッキリも僕本当にびっくりしたんですけど僕もそのいろんな YouTuber ともちろん絡みがあって、うん、ドッキリって大体仕込みなんですよ、うん、本当にもうみんな分かってる中でじゃあ驚いたふりしてとかでドッキリやるんですけど、うん、初めてレペゼンのそのドッキリの現場を見た時に、うん、それが DJ マルが覚醒剤で捕まるっていうインドネシアでっていうドッキリやったんですけど全部ガチなんですよ。本当にガチでそりゃおもろいわと思ったんですよ。その反応のレベルが違うというかそうだよ、ね、マル君は動画で泣いてたんだよ、ね、捕まるやばい終身刑だって言ってあの社長のあのバイタリティというか今までにない本の作り方、例えば「さんあの本の打ち合わせしましょう」って言われて「ああぜひぜひ」っていうふうに言ったらタイのローリングラウドで、はいはいはい、VVIP 席って素晴らしい席があるんでそこで打ち合わせしませんか、めちゃくちゃおもろい、ちょっと180万ぐらいかかるんですけどみたいな、えどういうことっていう俺初めて北里さんと僕がお会いしたんがローリングラウンドでした。あそうだよね、はい、その受付のとこかなんかでね、受付のとこで僕がその VIP のお客様を全員ちゃんと入れるようにうわーって頑張ってたんですけど、うん、そこで北里さんと初めてお会いして、そうだね、あの時はあの時で、まあ、うちらもうちらなんだけど会場に向かう時にバンコクから、はい、1時間か2時間車でかかるじゃん、はい、その途中にめちゃめちゃいいキャンプ場みたいなシーシャー見つけちゃってそこでまあタイがゆえにふわっといい感じになっちゃって社長と VVIP 席で打ち合わせするってのあったんだけど、もうその環境とそのシーシャーがあまりにも良くてもうここがうちらのなんかローリングラウドなんじゃないかっていうんで結局すごい遅れていっちゃって、社長が挨拶含め打ち合わせ来てくれた時にはうちら間に合ってなくて、はいはいはい、結局180万の席を抑えたのに打ち合わせしないで終わるっていう、すいませんでした本当に申し訳ないです。まあ、でもねその後あの社長からも連絡来て、うちもね打ち合わせで行って、はい、まあ、なんだかんだの飛行機代とかもろもろ含めたら300何十万とかかかったから、結構な大所帯で来られてましたよね。そうそうそう、それでなんか何の手柄も立てずに帰るって、はい、なんか帰って経理に怒られるなみたいに思ってでもう電話でちょっとこれだと手柄なしで帰るわけにいかないから発売日とタイトルだけ決めましょうして、その場で電話で話し合って決めて、そこで決まったんですか。だから初めから行く必要なかったんじゃないまあまあまあでも社長はね多分来てくれたからそれを受けたっていうのは絶対あると思います。そうそう、でまあ本もやっぱすごいのね、社長とそういうものを作るやり取りを初めてしたから、はい、社長がどんな感じなのかっての知らなかったんだけど、やっぱアーティストだなと思ったのは一字一句最後まで超こだわるっていう、ただその本気を出すのが締め切り超えてからなの、超大変なの。もう入稿した後にあとこれだけ直せます直せますっていうのが1週間ぐらい続くこんなんも思い浮かべましたとか、やっぱここをこうしましょうとか、変な話本の好きなことで生きていくの最後に絵本みたいな絵がいっぱい、はい、狐の子供のやつですよ、ね、そうそう、あれなんて入稿後に決まったからね。なるほど、うん、でもあれのおかげですっごい本が最後感動度合いがすごい増えるようになったから、いやすごいなって、最後まであがく、でももうちょっと早く本気出してくれればもうちょっとスムーズにいったんだけどなと思いながらも、社長はアーティストですよね。そうそう、でも本当に本にすごい本気の力を込めてて、なんか、うん、事務所があって奥が社長の部屋 で、うんうん、で扉を閉めたらもう誰も入れないんですけど、うんうん、ずっとその本の制作期間中はもうほとんど家に帰らず、もうずっともうドア閉めて、社長今何してますか、ちょっとこれの打ち合わせしたいんですけどって言っても、いや本 あの手直しが残ってるからちょっと待ってほしいと、俺はこの本を絶対いいものにしたいから、ちょっとこの1週間ぐらいは俺を頼らずに仕事しといてほしいみたいな、あ嬉しい、それぐらい本気であの好きなことで生きていくの本を完成させてました。でも本当本気出すタイミングだけだよね。
まあでもそんな感じでめちゃめちゃいい本ができて、うちも出版社としてもこれを本当ファンだけじゃなく、ファンの人はもちろんぜひ読んでもらいたいんだけど、ファン以外の人たちにも一人でも多く読んでもらいたいと思って、うんうん、まあというのもその社長の本を出したいって思ったきっかけが、自分もその好きなことで生きていくって社長の一人語り動画を見たのがきっかけで、はい、それに食らった一人なので、うんうんうん、なかなかもう今43なんですけど、はい、43歳になると心を揺さぶられるような、なんか人生を変えられるほどの感動とか、はい、衝撃ってどんどん減ってっちゃうんですよ、まあ、なくなってきますよね、いろんなことを経験するから。 それがまさか自分よりも10個も下の社長の喋ることであったり語ること、あそこまでその情熱とかメッセージを45分もわたっての喋りの動画でこう伝えることができるっていう人を俺初めて見て、うんうんうん、ですげえなーと思って。あれは社長にしかできないと思います、うん、で会ったら実物もっとすげえみたいな、確かに、まあ、会った当時はまだ借金しまくるぞみたいな感じで、残り40何をこれ借金したいんですよみたいな感じで語ってて、これどうやって返すのとかって聞いても、いや俺最終的に何十兆稼ぐ人間なんで倍にして返してもつりが来るんですよみたいなのを本気で言ってるっていう、はいはいはい。でもなんか本を作る過程の中で、もともと社長自身が何者でもなかった時に、じゃあ200人の箱を借りて、うんうんうん、で15人しか来なくて、なのに次もっと大きいとこ借りてって、どんどん借金も含めて積み重ねて、でもその時からドームで自分はやるんだって言って、はい、それを叶えた人だし、だからその何十兆稼ぐっていう話も本気で言ってるのが伝わって、うんうん、これはめっちゃ面白いなと思って、でなんやかんやで本が出ました。でそのちょうど1週間後に失踪それもあれだよね、チェキ会とか大変でした、横浜のライブとかをちょうど、はい、で、文也君から連絡が来て、社長が失踪してと、え、ライブはって言ったら来てくれると思うんですけど、もしかしたら俺は本気で来ると思ってました、ピアリーダは来ない可能性も出てきましたみたいな、なんか初め多分ライブには来てくれると思いますって言った後の2日後にちょっと来ないかもしれませんみたいな言ったじゃんこれガチだとか思ってガチなんですよね、うん、で俺は俺にとっての社長っていうのは、まあ、出版社っていうのもあるかもしれないけど、彼の一番の作品は彼の人生の物語、自伝が僕は彼の一番の芸術作品だと思っていて、すっごいこんなことレペゼの人たちとかファンの人たちからしたら不謹慎かもしれないけど、はい、横浜のアリーナ飛ばしたらおもろいなとか言っちゃダメなんだよまあそう、うん、言っちゃいけないんだけど、でもほら俺は第三者だからね、それ飛ばしたらそんなことするのってもはやマイケル・ジャクソンか DJ 社長かみたいな、これまで飛ばしたらおもろすぎるんだろうと思って、まあハラハラドキドキで僕らもライブ会場に行って物販ブースで本売ったりとかグッズ売ったりとかしてたら本当に来なかったっていう。でも社長タイの友達に聞いたんですけど、うん、タイでペーパービュー買って見てたらしいですだから銀太くんが社長お前ペーパービューで見てるだろみたいなピアリーナで言ってるんですけど、それを見ながら社長がうん見てるよって言ってたらしいです見てるよちゃんと見てるからねって。で、まあ、これもちょっと文也くんにもごめんなんだけど、はい、実は俺もう早々に社長から LINE は来てたの。あ、そうなんですか。そう、多分すごい落ち込んでる時だと思うんだけど、ちょっと話がしたいですと、うんうんうん、で海外で会えますかみたいな、で連絡来てることもメンバーにも誰にも言わないでくださいみたいな感じで、はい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 、そんなものがあった中で、文也くんとかいろんな相談とかで来てくれてたじゃん。はい、言ってました。翔くんとかもさ、で一方では LINE で連絡が多少取れてちゃってて、でこちゃこちゃでこう連絡取れないんですってでどうしましょうという相談をあれしてる時に、うわめっちゃ気まずいハサミ打ちやったんですねこれ言っていいものなのかどうなのかみたいな、ね、いやまあでも社長が言うなって言うんだったら絶対言わないのが正解ですよね。でね、海外で会いたいですっていうふうに言われた時は、俺の知ってる社長ってすごい何でもポジティブで元気で、うんうんうん、いつも2人で会うとこういうのやろうああいうのやろうってバーッと盛り上がっていって、はい、そんな社長しか知らなかったから、はい、すごい社長とそのポジティブさっていうところで共感、自分もね人生で5分以上同じこと悩んだことがなかったから、はい、あ似たような人がいたんだっていう嬉しさもあっての社長がもしすげえ落ち込んでたりとかしたら、うんうん、正直あんま会いたくねえなと思って思ってたんだけど、はいはいはい、ただまあうちでできること何かって言ったら、もちろんその失踪中もちろんメンバーの人たちは大変だろうけど、その去年社長とこういうことやろうああいうことやろうって話してたことがいっぱいあって、はい、でそれはもう一緒に社長と組んでやるんであれば、例えば社長一人でやるよりも俺一人でやるよりも一人じゃできないことを組んでやるっていうのがまあメリットだと思うから、間違いない、まあ、社長がそういう日にちょっと何かがあって止まっちゃってる時もこっちで勝手にどんどん進めて、でも勝手にその間に
失踪してる間に夢が叶ってっちゃうみたいな感じになってれば、うんうんうん、あまりその落ち込んだ相談とか俺は乗れないけども、はい、なんか落ち込んでる間に夢ボンボン叶ってきましたってなったら社長のテンション上がるかなと思って、で勝手に進めてたのよ。なるほどなるほど。社長が何をやりたかったかっていうと、もともと社長去年の段階から初めての著書はすごい本気で力を入れてやりたいっていうふうに言っていて、で本ができてやっぱ形になるとテンション上がるじゃん、はい、で社長が言ってたのはこれ100万部行かせたいですって言ってて、うんうん、で僕らにも言ってました。そう、100万部絶対行くまで自分は頑張ると、だもう来年1年はこの本に書けるみたいなことを言ってくれてて、それを日本だけじゃなくもういろんな国の言葉に翻訳してもう世界中で出版しまくるって言って、うんうんうん、そこでまた俺的にはすごいショックというか食らったのは、俺自分で出版社やりながら俺この本で100万部行かせますって宣言したことなかったなと思ってて、はいはいはい、いつかそんな本が出たらいいなとはもちろん思ってたけど、はい、明確にこの本俺100万部行かせますみたいに宣言するできなかった時に叩かれますよね。そうで100万部ってすっごい難しいのよ。間違いないです。今の時代なんて年1冊2冊出ればもうすげえみたいな時代で、年間出版業界漫画を除くと多分7万冊ぐらい本が出てて、うんうんうん、その中で1冊100万部出ればおのちみたいなのを社長は一発目で当てようとするわけじゃん。すごいな。でもよくよく考えたら社長って同じことをレペゼンでやってるんだよね。あ、でも確かに、うん、200人の箱全然埋まんない時からドームでやるんだって言ってて、その数年後にドームを叶えてっていう、うん、あ、社長何も変わってねえんだなっていい意味でね、自分はこういうことをやるんだっていうのをもう宣言して動きまくるっていう、うんうんうん、だからなんか社長を見てるとさ、ネットでも批判する人とかさ、そんな借金してどうのとかなんやとか言うじゃん、はいはいはい、もちろんその社長の経営的な判断が必ずしも全部が正しいとは限らないけれども、でも社長って 99% 間違ってても100発打つからその1発を大きく当てる人じゃん。間違いないです。例えばじゃあ200人の箱を普通の経営者だったら15人しか行きませんでした、まあそこで諦めるか、それかまず200人を埋めれるようになったら次のステップに行きましょう、次じゃあ500人にするとか1000人にするとかっていうステップを踏むんだけど、200人の箱を15人しか埋めれない時から1000人2000人のところにバージョンアップさせていくっていう、おそらく100人聞いたら99人がアホかっていうようなことをやってきたからドームまで行けて、なんか順を追ってたら絶対行けてない。だから100万部って聞いてもなんか自分が今までそれを宣言できなかったことに恥ずかしく思えるというか、10個も下の社長にこんなにケツ叩かれるというかさそうだよなっていう、小学校の時とかってできるできないとか考えずに考えないですよ、ね、俺はこういうことしたいんだって言ってたはずなのが、いつからそんなできそうかどうかを考えながらやってたのかなと思って、うんうん、結構そこはまあすごい反省もして、せっかく社長にここまでケツ叩かれたんであれば、社長に話をしてた話がいくつか出版においてあって、もちろん初めて本出す時ってその著者はテンション上がるじゃん、でも大抵の場合は3ヶ月とか半年とかですとだんだんそのモチベーションが現実にぶち当たって、でなかなか増刷しないとかなかなか売れないとかね、そういうのも含めて盛り下がっていくんだよね。本っていうのはその著者のテンションが落ちたらもう終わるんだよね。確かにそうですよね。それ以上の盛り上がりは絶対起こらないから、で社長にもそんな話をしてたの。もちろんスタートはみんなそういうふうに言うんですと、100万部とは言わなくても、うん、だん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 半年とか1年とかしたらテンション下がって、でその本は著者のモチベーション下がるとともに本屋から消えていくっていうのが、まあ、ほぼ全てのパターンがそうなんですよって話をしたら、社長はニヤッと笑ってそこは任せてくださいと、諦めだけは俺誰よりも悪いんで。社長すごいっすよね。好きなことで生きていく、もちろん僕も読ませてもらったんですけど、うんうん、読んでる中でさっきのアンチの話じゃないですけど、うん、いろんなアンチの方が TikTok とか Twitter とかのコメントで、うん、DG 社長って本当に変わったよねみたいな、うんうん、って言うじゃないですか、うん、でも僕その本読んで、うん、何も変わってないやんって、ね、社長って本当にレペゼン地球を作る前から何も変わってないんだと思って、うん、そう一番変わってないよね。変わってないと思います、うん、どこでも住みますし、うん、どんな服でも着るし、うん、全然生活水準上げないし、うん、本当に何も変わってないと思います。でその一ちゃん上のものを取るための目標を立てて、うん、で一
気にその自分のアクションプランみたいなのを立ててみんなに発表してみんなにバッシングされてっていう、うんうんうん、でも本人はそれを諦めない。もちろんほら考えを変えたりとか去年もあったじゃん、はい、でも考えが変わることは進歩だからね。間違いないですね。ただ本人の生き方自体は何も変わってなくて、うん、世界一っていうのを未だに諦めてないっていう。なんで本をミリオン生かしたいかとか海外版をいろいろいっぱい出したいとか本屋で売れるだけで100万部いくとは思ってないよ本人も。もう配りまくったりとか、はい、なんかにくっつけまくったりとかルールは一つ反則ありみたいな感じでやってきますみたいなことを言って、はいはいはい、面白いなと思って世界中の言葉で翻訳していっていろいろ調べて送ってくるの。失踪前にね世界で一番売れた本は何か聖書かとか、うん、聖書60億部らしいですみたいに来たりとかライバルは聖書というといろいろ批判されるから、はい、そうじゃないライバルって何だろうって言ったらハリーポッター6億部、ハリーポッターか6億部っていうんで、はいはいはい、ライバルはハリーポッターって言ってたのね天才っすよね。で海外版を一番翻訳されてる本は何かとかですね、星の王子様すげえ何百カ国語で翻訳されてますねとか僕も読んだことあります。こうそれを超えるにはいくらぐらいかかるかなとかいろいろ考えたりとかしてて、今回今ちょうどうちで予約受付中になってる手配書 T シャツとかなんやとかもそっちで金を作って本絡みのグッズとかであれしてそのお金で海外版とかいきなりアメリカとかなんやとかインドネシアとかどこで出しても、まあ、まず売れないじゃん、まあ、そうですよね。でそんなのは社長もスタートは売れないの当然と思ってるからコストがかかるっていうのは分かってて、うんうんうん、まあ、お金は俺と社長でやるものに関してはうちらで考えたもので作ってそのレペゼンからじゃあいくら請求とかじゃなくてここの中で使うものはここの中でのプロジェクトでじゃあこういうのやってこういうお金を作ろうみたいなでそのお金をこっちに使おうみたいな感じでどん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 その夢を叶えていこうと、はい、で何が何でも100万もいくんだって話を去年の段階でそもそもしていたの。なるほど。で失踪になってで一旦あれ社長そんな落ち込んだってことは100万部の夢とか諦めちゃったかなと。でもなんかそのタイミングでいや社長言ってたじゃねえかと、はい、100万部諦めたんかって責めてもしょうがないし、うんうんうん、会いたいですっていうふうに言われてもどういうテンションかが分かんなかったから間違いないですね。だからまあこれは会う時に本人がテンション上がるような感じで社長が渋みしてる間に俺こんぐらい叶えちゃったよみたいな感じで動こうと思って、はい、でまず全米出版決まりました。え、もうですか。もう決まってるんです。やば、全米出版決まりました。すげえ。で、すげえ。アメリカの出版社に連絡してもう制作スタートして3月には翻訳が完成するから、まあ、そこからうちでデザインしたりとか何やとかで多分アメリカで発売になるのは、まあ、6月7月とか多分。あ、でも年内でいけるんですね。でアメリカでやると何がいいかっていうともちろんアメリカのアマゾンでもアメリカの書店でも買えるようになって英語の出版物って大体どこの国の大きい書店に置いてあるじゃん、はい、だからそういうところでも注文できるようになる。なるほど、まあ、実質英語さえあればほとんどの国でできますもんね。買える状態まず作れると。あとはインドネシア版を、まあ、それはね文也君にこっそりお願いしてたじゃん、そのインドネシア翻訳できる人いるみたいな。あ、そうですよね。だそこの現地の出版社と組んでるの前段階だよね。インドネシア語で作ったものを向こうで配るのか売るのか分からないけども出せるようにしようと。それ以外にスペイン語版韓国版中国語版とかっていうのをもうバンバン作ってそしたらすごいな、はい、社長が一緒に組んでやってる意味があるじゃん、はい、こっちがうまくいってない時はこっちでカバーみたいな感じで、だそれがやっぱ一番いい組み方だと思うから。でも確かに大手のその出版社の方と組んだら絶対その動きってできないですもんね。金がかかるからねで今回ねどうやって社長を釣り上げたかっていうと、はい、まあ今なんか日本のイベントで1万部買い取ってもらった上で来場者に全員に好きなことできていくを配ってくれるっていう話を決めたりとか、はい、なんかいろんなネタをこっちで決めてたのよ、はいはいはい、で LINE でチラッとこの海外版のインドネシア語や、そうそう、海賊版として勝手に作ったやつなんだけど、はい、とりあえずインドネシア版できましたみたいな感じがしたらえって書いてきて打ち合わせしたいですみたいな。なるほど。おー引っかかったと思ってオーケー、じゃあ どこにいますね今みたいな感じでで行ってきたのよ。なるほど。で社長と会ってしたら社長も全然落ち込んでなくて、はいはいはい、めっちゃ元気だったの。元気そうでした。でよかった。いや自分もいろいろ考えててこういうことやりたい、こういうことやろうと思ってこういう話つけましたとかすげえ進めてて、うんうん、なんかお互いがあ俺こんなのもう決めて動いたよ、こういうのもうできちゃったよみたいな、そういうのをバンバン言ってきて、いい、むしろもっと元気じゃねみたいなでもちょっと不安だったのはなんかその瞬間すげえテンション高いけど距離の時はすごい落ち込んでるとかだったら怖いなと思って、はいはいはい、抜き打ちチェックをしたの。ほう。社長ほら海外をさ今逃亡して回ってるじゃん、はい、逃亡って言い方もあれだけどね、まあ、今どこの国にいるかも分かんないですし、そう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 、本当にで会った時もでっかいスーツケース持ってたの、こんなでかい。でちょっとスーツケースの中見せてくれと、
要はスーツケースの中身を見れば、俺ほら旅好きでさ、はい、毎月海外行ってるから、スーツケースの中を見れば大抵その人の目的とかテンションとかが分かるの。現地で何を使いたいって思っているかで、だから例えば俺家でね、奥さんにじゃあちょっと海外出張行ってくるわとか言って言うと、奥さんがファーッと来て荷物の中ファーッと見て、うん、水着入ってる、水中メガネ入ってる、うん、オッケー、それもないねっていうふうに言って送り出すの。で、子供たちにこれパパもう遊びに行っちゃうってよ、みんなあのお見送りしてみたいな感じで、パパもう遊び行っちゃうの、また来てねとかって言われるんだけど、だから社長のスーツケースの中を見れば、はい、社長が本当に一人でいる時にどんな何をしようとしてるとか分かるから、ちょっとスーツケースの中見せてもらっていいですかっつって見せてもらったので、写真撮ってきたの、はい、それがねこうなってます おもろいでしょ。なるほど、あの落ち込んでこもる気ゼロみたいな、パーティーしようとしてますそうそうそう、 DJ ブース、でっかいスーツケースの方が DJ ブースで埋まってて、方が本で埋まってるみたいなやる気満々やんみたいな、やる気満々っすね。そうそうそう、それ見てあこれ大丈夫だと思って、うんうん、であればもう晒してもらえと、で今こう喋ってるんだけど、なるほどなるほどなるほど、うん、そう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 、あの元気そうでよかったな。で社長に動画出てよって話をしたら、それだけはちょっと待ってくれと、まださすがにちゃんとそのファンの方のとかにもちゃんと出ないといけないし、確かに確かに、でこの出版のプロジェクトに関してはもうバンバン海外で本気で動きますと、それは今後も、まあ、うちのチャンネルで出てやってくれるというなってくる、一発目のだけはちょっと、まあ、そうですね、うん、まあ、それはまあやっぱりレペゼンのチャンネルから、ね、うん、ちゃんとした形でちゃんと説明をして出たいから、ちょっと写真とか動画は勘弁してくれっていうから、うん、まあ、スーツケースを写してきたと。で、まあ、だから今後社長とは、まあ、年内にいろんなものを一緒にノースと組んでやるものを発表されると思うの、はい、でそのうちの一つが好きなことで生きていくのさらに続きみたいな、結構衝撃的なものとかもやろうと思ってて、で、はい、その制作とかももう社長元気すぎるからさ、はいはいはい、盛り上がりに盛り上がっちゃって、その制作をマチュピチュでやりましょう標高 3000m のマチュピチュで、マジおもろいっすね、次の本の制作が決まったりとか、それ以外にもすっごいいっぱいいろんなプロジェクトがあって、でなんか社長になんでこんなにこう触発されるかっていうと、これは俺の本の宣伝になっちゃうかもしれないけど、はい、これも自分の本で、まあ、それこそ好きなことで生きていくっていうのがテーマにみたいなもんなんだけど、悪あがきっていう本を、はい、出してて、でもう出版社を作ったのもこれを出したいがためみたいなところあるんだけどでやっぱ日本で出したら全米でも出さないといけないでしょって、俺も全米で出してるんだよ実は。その話めっちゃおもろいっすよね。そのルートがあったから、はい、この本をね、発売日がちょうど日本で初めてのコロナのロックダウンの日だと思う。発売日に本が並んだ瞬間に本屋全部閉まったのよ。おもろで、勝手にこの帯でさ、日米同時発売って書いてあるからそれだけはなんとか叶えないと、とでも同時発売してもまだアメリカの出版決めれてなかったから、はい、まあ1年以内に出せば同時と言えるだろうと思って、でなんとか決まったのがこれアメリカ版のやつで、でここまでは動いたのよ、はい、でもこっからじゃあこれを10万部100万部いくようにとか、それを韓国版スペイン語版とかいろいろ世界中にあれするんだっていう動きをできてたかって言ったら、正直できてなかったのよ。それこそ似たようなことをしたばっかだったから、自分がそんなこと言いながら止まっちゃってて、で社長は一気に何十カ国語版を作ろうとしている、かつ100万部の手を使ってでも目指そうとしていて、なのに俺はまあコロナでロックダウンでああ悲惨だったなとか、でもアメリカ出版まで持ってったぞとかで満足しちゃってた自分にちょっと勝つだと。だから社長とそのいろんな国版を作ったりとか、海外で本を配りまくったり売りまくったりっていうのを、俺も自分のこの本で負けずとやっていきたいなと。とりあえずね、良くも悪くもなんだけど、皆さんのせいで、皆さんのせいって言っちゃダメね、ファンの方々のせい、いやせいって言っちゃダメだね、俺が頑張って 2,3 年かけて売った部数、社長に1ヶ月で追いつかれました社長の本すごかったっすよね。そういきなりアマゾンの総合1位を取って、 そのせいで1ヶ月で追いつかれた。このままだとどんどん差をつけられちゃうから、俺も負けずにこれをできたいと思ってるんだけど、ぜひこれも読んでみてください。よろしくお願いします。っていう本なんですけど、まあ俺はあれでこの本をバンバン海外にあれしていきたいし、社長は好きなことで生きていくのを海外版と日本版をバンバンやっていくって、今めちゃめちゃテンション上がってて、それをね今回この緊急動画で、社長こうでしたよっていうのを含めね、何も止まってないっていうこと元気そうでよかったですね。そうそう、マジで社長はなんかね、世界一っていうのを取るっていうのを何も諦めてなくて、でその一番の方法が本なんじゃねえかって本人は言ってて、
それこそハリーポッターって言ったら誰でも知ってるし、間違いないです、まあ、聖書なんて言ったらね、もうねもうすごいことだし、そもそも記録媒体において紙って実は未だに一番優れてると俺は思っていて、うん、昔はね例えば石器時代とか、はいはいはい、壁に石に掘ったりとか、でもやっぱコピーができないからいっぱいばらまくことできないじゃん、はいはいはい、でかつそれが風化していって、それで割れて壊れてってなったら読めなくなったりとかすると、で今じゃあ何が記録媒体で一番優れてるんですかっていうと、多分ほとんどの人は電子だと思うんだけど、でも電子もじゃあ1000年2000年記録があのしたものを保存ができるんですかって絶対できないで、いつか壊れちゃうから、うん、紙は一番そのコピーしてばらまいて、例えばじゃあ聖書をじゃあこの世から消せるかって、もう消せないんだよ、消せないですね、人の記憶にもあるし60億部ばらまかれてるし、もう誰がどうしてももう消せないものになっているっていう、でまあハリーポッターとかだってもうどの国の人だって知ってるじゃん、確かにあれだってもともとどこも出版社相手しなくて暗淡爆裂に売れてっていう奇跡、あの奇跡なあれなんだけど、すごいっすね、本ってまあ、人によって年間通して読む冊数とかも違うと思うんだけど、人の人生を変えるほどのメッセージってそんな簡単なもんでもなくて、10万部出して人の人生を本当に変えるって、その中の一人二人でも変わってくれれば御の字と思ってうちらやってるのね、うん、自分も人生を変えるほどの影響を受けた本って中学生の時に読んだ三代目歌劇浜田茂雄さんの自由になれという辞典であったりとか、まあ本当数えるぐらいしかなくて、うん、でもその自分の人生を変えるほどの影響を受けた本ってそっから30年とか経ってももうすっごい覚えてんだよ。で社長も本の力っていうのをすっごい信じてて、もちろん YouTube ではすごい結果を出して、でも世界一を取るっていうものを考えた時には世界中の人にこの好きなことで生きていくを読んでもらうのが一番の近道だって本人は考えていて、でそれに今全力をかけて動こうとしている。なので僕らもねそれの協力をバンバンしたいし、社長一人じゃできないことを実現していきたい と年は関係ないけどね、初めてなのよ俺その年下にここまでこう影響を受けるというか、はいはいはい、うわーすげえなーってもうなんかケツ叩かれるみたいなすごいいい刺激をもらっていて、今ちょうどうちで予約販売をしている、1月1倍まで予約受付しているポスターとか T シャツとか、はい、トレカとか名刺とかメンバー版のカバーのやつとか、はい、で今後も違うものを社長といくつか仕込んでるのはあるんだけども、まずはこれをしっかり売ってで利益を上げて、もちろんうちも出版社だから多少利益は取らないといけないんだけど、はい、好きなことで生きていくをバンバン海外に100万部いくまで諦めないで進めるためのお金にしていきたいなと思っていて、ぜひね皆さんにもですね協力してもらえればと思っていてもちろん書店で全部ねバーッと100万部バーッと売れればいいんだけど、そうじゃないかったりとかね、例えばじゃあいきなりタイとかインドネシアで作ったものを何千部刷りましたって、はい、みんな買ってくれるわけないじゃん。まあそれはそうですよね、スタートは配りまくるしかないんじゃないかなって思ってたりとか、うんうん、日本でもね好きなことで生きていくとかをもしいいなって思ってくれた人とかは大事に思う人とか友達とかそういう人にバンバン布教用みたいな感じで配ってってほしいと思っていて、それをしてもらえるようにムーブメントを作れればなと。まあ出版業界でいうと普通は、ね、本を配るなんて売り上げにもならないしダメなことなんだけど、はい、でも目的がそこじゃないから一人でも多くの人に手に取って読んでもらうっていう、うん、そのためだったら反則含めて何でもします、俺も社長も考えていて、はい、でそれの第一弾として今回のその予約販売しているものがありますと。なのでこれを見ていただいてね、もし好きなことで生きていく読んでくれた人でまだ協力するぞみたいな人がいたら T シャツ1枚とかでもね2枚とかでもね買っていただけると、はい、僕らの海外のプロジェクトは一歩ずつ進んでいくかなと思っていて、で社長は世界一を何も諦めてないし、やり方がね、まあ、みんなが賛成するしないとかねそんなのアホだろうっていう人はもちろん5万といるのは分かるんだけど、でもそもそも社長はそういうやり方、まあ間違いないですね、スタートからそういうやり方でずっとそうですもんね、うん、で今も何も変わってないよっていうところだけはねしっかり伝えれればなと思っています。皆さんぜひよろしくお願いします。で社長からのねちょうどお面もらってね、それもらったんですか。そうなのよ、これ去年の博多ライフでレプリカ版は販売したんですけど、うん、この形は本当にまだどこにも販売してないです。あ、ガチのやつなんでしょ。ガチのやつです。これそう言ってた。でそこにねせっかくだから今日ふみやくんが来てくれるって思ってなかったから、はい、俺が一人で語っても本当に社長に会ったの嘘でしょとかで釣りでしょとかって言われる。確かに確かに言われちゃうとあれだから、ここにねあの社長からのメッセージをね書いてもらってね、これが証拠になりますなんか社長らしいです ね、 そういうのこういう置き手紙を ね、 ねそうそうそう社長らしいな。で
本当ごめんなんだけど、まあはい、メンバーの人たちからしたらね、そんな社長をね引きずってでも連れてきてくれって思うと思うんだけど、やっぱね釣り人は釣った魚はリリース、ね、リリースするっすか、キャッチ&リリースっていうね、またあの世界にリリースしといたんで、はい、捕まえてくるのはまあ僕らの仕事だし、うん、そうそう、はい、俺は毎回その本のあれの時はキャッチ&リリースでブラックバス並みに生命力の強い人だと思うからいろんな国でもねぶちかましていけると思うからね、そんな感じで、はい、急な緊急動画だったんですけど、いやありがとうございます、逆に現状報告していただいて、いい、内緒にしててすいませんでした。まあでも社長が言うなって言ったらしゃないですよね。まあそんな感じでご報告でした、はい、ぜひねこのチャンネルで社長の出版とか海外でのね一緒にやる報告をやっていくっていうふうに話したので、社長の今後が気になる方はこのチャンネルもぜひ登録してください。皆さん本もよろしくお願いします。よろしくお願いします。北里さんの本も、はい、皆さんよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。総作戦日本を揺るがす DJ 社長失踪の方予言仕込みと騒然となった手配書アイテム新作コラボとして T シャツを加え通販にて受付開始。 DJ 社長手配書 T シャツレペゼンフォックス漫画 T シャツメンバーバージョン限定カバー版好きなことで生きていくレペゼンフォックス手配書ポスター手配書トレーディングカードレペゼンフォックス漫画名刺果たして DJ 社長は見つかるのか。先行予約受付1月16日から1月31日23時59分。本グッズの売り上げの一部は DJ 社長の念願であった著書の海外出版並びに DJ 社長の創作費用に当たられます。 Thanks so much for coming. Please go home safely. I don't forget to always walk on the wild side.